天心さんと結構公で絡んだこの間1週間前ぐらい初めてなんですけど、なんか天心さんがね、ナスカ天チャンス心が迫っが、ている。まあ言うたら僕らは結構まあ正直仲良くさせてもらってるというか、友達にぐっと近づいたんですよね、天心さんとは。で、番組で共演しても喋って、で、LINE も交換して、LINE も結構しょっちゅうしてるんで、関係性はあると僕は思ってるんですよ。で、その LINE でもなんか、ほぼ腐し合いみたいな、ずっと、いやいや、もうそっちやろ、みたいな、いや、こっちがでしょ、みたいな、なんか、そんなんずっとやってんねんけど、そのノリで、天心さんが、髪型変えました、いうインスタあったんで、それにね、弱そうって僕、言ったんですよね。弱そうやな、俺、勝てんちゃう、みたいな。よく天心さんにも言うんですけど、それを見て、天心さんのファンがですね、なんか、激怒する人がいはって、お前みたいなやつが、ナスカワ天心に勝てるわけねえだろうね。当たり前やろ。わかっとるわ。そんなもん。いやいやいや、身の程わきまえろよ。わかってるわ。アホか。なあ。勝てるわけないよ。まあでもやっぱ熱いファンついてますね。